定度良好，次元空间波发生几率是90%。次元空间波有可能引起强烈震动，请准备承受撞击。無事に到着したようですね。で、どこに向かえばいいわけ？ブリッジ。その前に冷静に行動すると約束していただけますか？分かったわよ。冷静に行動するってば。逃亡犯の歩行速度から計算すると、ここから1キロほど先のポイントで接触できます。OK。今から1時間ほど前、無許可でストリートに侵入し、次元を超えてレトロワールドに逃亡した者がいる。人畜無害に見えますが、人を見かけで判断すると痛い目見るわよ。この男は連続幼女殺害犯として全国に手配されている。最悪の下道ね。いわゆる快楽殺人犯で、その行動は常軌を逸しているばかりか、エスカレートする一方だ。おそらくレトロワールドに存在する自分自身を殺害して成り代わる計画なんだろう。典型的な次元犯罪ですね。やはり次元テロリストのダウトが。次元移動はタイムトラベルではない。起こってしまった出来事は巻き戻せん。慎重かつ迅速に行動するんだ。ただし無茶な行動はするんじゃないぞ。これは無茶な行動じゃないわね。冷静に行動すると約束をしたはずですが、次にあいつが現れそうなポイントは予測できる？まずはいつもの場所でお茶でもいかがですか？私あの情報屋苦手なんだけど。香り高くツヤっぽい味わいから東洋風の美人を連想してつけられた東方美人ってお茶だったりするんだよね。僕が恋してる愛しい愛ちゃんにぴったりだと思わない？ストップ。お茶に興味なし。じゃあ僕には興味あるってこと？で、あの男が成り代わろうとしてる人物の所在は？このレトロワールドでは寺子屋の先生みたいだね。寺子屋？そっちでは学校と呼ばれるところ。なんか子供思いの優しい先生だって評判みたいだね。最悪の下道はこっちの世界では学校の先生。成り代わられたら子供たちに危険が及ぶわ。愛ちゃんなら守れるって。あんたに言われなくても分かりすぎるぐらい分かってるって。募る思いは報われない方が燃え上がるよね。
甘いのは好きじゃない。美味しいかも。計画通りに接触を図ったんだけど。大阪愛の邪魔でも入ったか。それは想定内よ。でもなんなら俺が。いい、私がやるって決めたんだから。どう？できた？うん。そしたら次はこっちをこう跳ねてみようか。1ミリほどの愛想もないあなたはこの世界では一体どんな人物なんでしょうね。興味ないし、愛想がないのは余計なお世話。私はどこで何をしているんだか。鉄の塊はこの世界でも鉄の塊よ。鉄の塊。ご存知の通り私の脳は人間のそれです。ムキにならないでよ。からかっただけだって。少し休憩しましょう。ちょっと困ります、今補習中なんですから。息抜きをした方が勉強の効率は上がるんですよ。谢谢老师。その格好。ねえ、僕の顔した男知らないかな。これで久しぶりにゆっくり話ができるわね。それとも腕相撲でもする？やっぱりこいつの背後にいるのはダウトだったのね。ねえアイ、テロリストに慣れ慣れしく呼ばれたくない。アイ、思い出して、本当のあなたを。本当の私？それはどういう意味？テロリストのザレ事に心を揺らされてどうしますか？
緒に来てもらうわ。私はね、私は黙って。ごめん。まさか寝てるだけ？麻酔だ。でもどうして？とりあえずは一旦戻りましょう。このデブは一人で運べっていうの？なら情報屋を呼びますか？彼なら手伝ってくれるか。いい、自分で運ぶ。突击车归位，继续确认开始。请你开始确认搭乘人物的身体状态。突击车没有损伤。搭乘人物的身体状态也呈现安定。突击车冷却开始。元捜査官の桃瀬瑞の裏切りは誰にも予測はできなかったが、パートナーの裏切りで自分を責める気持ちも分かるが、今はダウトの連中を確保するのがお前の任務だ。あの男を取り調べて、ダウトに関する情報を全て聞き出せ。私は黙って。あんたの背後にいるのはダウトよね。生意気にも黙秘するつもり？だかな、大人の女は趣味じゃないんだけどな。あんたが事件移動させたのは誰？それは。僕が事件移動できたら、あの人の危険です。体内で爆弾反応をキャッチ。え、僕それは。なんとかならないの？無理です。取り出している時間があります。こんなことまで。やっぱりこいつの背後にいるのはダウトだったのね。僕が次元移動できたら、あの人の。本当のあなたを。何？考え事ありといった波長を感じる声です。そういうのも似合いません。より一層不愛想に見えます。プライベートまで踏み込むなんて
もしかして私に惚れてるわけ？申し訳ありませんが、たとえウイルスに侵されたとしてあなたに惚れることは。どう？ここのニューロ麺の味は。別に普通の味。分かってないな。他の店と全然違うでしょ。麺のコツから牛肉の柔らかさからスープの味の奥深さまで何もかもが違うでしょ。なんでミシュランガイド乗らないんだ。ミシュランの調査官何してんだって話よね。あんたのグルメ趣味に興味なし。そのスープの味はどう？悪くない。特にこの肉はね。食べるのは平気なんだ。カエル苦手なのこれカエルのスープ。高タンパク低カロリーで言うことなし。ちなみにフランスでは新鮮なカエルのもも肉は高級料理として出されるんだって。最近なんかあった？なんか不愛想で加速した気がする。不愛想で悪かったわね。あと2ヶ月ぐらい前なんか気になることがあるから調べてみるって言ったけど、あれって何？あれっきりその話を全くしないから。愛は何が気になってたのか、こっちの方が気になっちゃう。何それ、私そんなこと言ってた？うん、おいしい。ねえねえ、デザート食べるでしょ。絶品のデザートよ。パス。乙女がパスっていうのはパス。私たちもう乙女って年齢じゃないからパス。じゃあ私に腕相撲で勝てたらパスオッケーってのは？私に勝てる気？よし、絶対負けないからね。どうしてあんたの兄貴が殺されなきゃいけなかったんだろうね。調査報告書には兄はダウトの一員だって書かれてたけど、私は違うと思ってる。兄は次元研究の第一人者だったから、ダウトに利用されて殺された可能性が高いと思う。そうかな。何も殺さなくったって利用価値はいくらでもあったわけでしょ。何が言いたいの？なんか引っかかるんだよね。私は兄を信じてる。ねえ、この任務が終わったら三つ星レストラン行こうよ。あんたのグルメ趣味に付き合うと高くつく。何それ。おいしい食事は心を豊かにしてくれるのに。空腹が満たされれば何だっていいのよ。ダウトメンバーの捕獲に向かいます。どうして兄を殺したの？百瀬健のことよ。どうして、どうして殺したのよ。ゆい、落ち着いて。あんたらしくない。そうだね、ごめん。取り調べは連行してからでも。
ユイ、あの時死んだのは俺じゃない。姉さん。え、あれは別のワールドに存在していた俺だ。偽装工作ってこと？次元犯罪者が考えそうなことね。どういうこと？詳しいことは後で話す。だからユイ、俺と一緒に来い。ユイダメ、こいつはダートよ。ごめん、アイ。自分を痛めつけるなんてなかなかの趣味ですね。あんたみたいに鍛えなくても鋼鉄ってわけじゃないからね。私もいろいろとお手入れが大変なんです。なんならあなたよりボディのお手入れは完璧ではないかと。今回の任務は保護ということですが、対象はフェアリーワールドに存在する少女だ。ということは当然特殊能力を有しているジェネレーターだ。ダウトがその能力の悪用を考えているわけですか？その懸念があるゆえ、早期にもサイクスハルカという少女を保護しておきたい。了解しました。まずは情報収集を行いましょうか。どのワールドでも情報やって、どんだけ情報収集が好きなの？失敗。誰か慰めてくれちゃったりしないかな。しかもテンションの高さまで一緒って。ここは慰めた方が得策かと。情報を聞き出すためです。あなたならきっとできる。頑張って。少しは感情を込めた方がよろしいかと。愛する愛愛からの溢れる愛情は確かにこの僕が全身全霊で受け取ったから。何も照れなくてもいいのにな。あんたさっき何作ってたわけ？惚れ薬。アイアイに飲ませれば完璧に恋愛成就だし。またまた照れ隠しなんかしちゃったりして嬉しいくせに。会話がまるで成立しませんね。ねえ、サイグスハルカって少女のことなんだけど。ロケスピラトスバザラタンカン、ロケスピラトスバザラタンカンスプレッドマンス。占い師なの？かなり有名だったりするんだよね。有名ってよく当たるってこと？それもあるっちゃあるんだけど、彼女が有名なのは特別な一族の血を受け継いでいるって点かな。ジェネレーターってことよね。彼女の家系は貴重な古の宝玉っていう神の力を受け継いだアイテムを守るガーディアンだったりするから。神の力？人間の内なるパワーを増幅させちゃうんだよね。それが本当ならダウトの狙いは彼女自身じゃなくてその古の宝玉って可能性もあるってことよね。でもそれを狙っているのはダウトだけじゃなかったりして、巷でまあまあ人気のニュースキャスター、当然魔女としての力も兼ね備えてるわけだけどね。それでは次はお得な情報が。もしかしたらすでにオリジナルの彼女が成り代わっている可能性というのはどうです？彼女はパートナーだった女性ですか？全然違うわ。その根拠は？あの笑顔は作られたそれって印象でしかないからよ。パートナーだった彼女の笑顔はもっと魅力的だったということでしょうか？10倍もパワーアップし、なんとお値段据え置きです。しかも差は従来の半分しか与える必要がない。来ると思ってました。何？予知？
私占いとか信じないんだけど。もう少ししたらあなたは私を守ろうとします。大丈夫です、心配はいりません。生まれつき不自由な娘の足はどんな魔法医学でも治すことが、もうあなたに頼るしかないんです。神の力を宿してるわけね。私の幼稚能力はこの宝玉による副産物のようなものです。でもあんた自身にも特殊能力があるって、ジェネレーターとしての能力だってあるんでしょ。それは やはりあなたの元パートナーではなさそうですか。さすがに成り代われても特殊能力は受け継がれないわよ。それに言えばあんな風に浮かれた目はしていない。攻撃を予知できなかった。どういうこと。多分結界を張って予知能力を封じたんだと思います。赤き月からの伝令を告げる革命の時は来たり。こっち。革命の時は来たり、我は革命者。さあ、暴力をよこしなさい。あの女完全に枯れてる。昔あの人を占ったことがあるんです。人気のニュース番組のメインキャスターになれるから。その占いの結果が。メインキャスターにはなれないって。はい。それから彼女はどうやったらニュース番組のメインキャスターになれるのか悩んで悩んで、いつしか占った私に対する憎悪に蝕まれてしまって。逆恨みもいいとこね。どうすればあなたを。ユイ、行くぞ。革命の時は来たり。彼女は古の宝玉に見せられた犠牲者なんです。アイテムに頼った時点でキャスター失格決定。今の自分に何ができるか、どうするのがベストなのか、なんでそういう風に考えないのよ。私の知ってるあんただったらきっとそういう風に考えると思う。そんなアイテムなんかに頼らずにね。私だってもう嫌なのよ、こんなの。まだまだやり直せるって。もっと早くあなたに会いたかった。
ものがあるから。こんなものが。それを所有し守るのがあんたの運命なんでしょ。それに彼女を守れなかったのは私だ。愛、彼女が死んだのはあなたのせいじゃないわよ。状态下去的话会有危险的，距离战斗服的承受极限还有多久？最长三分钟以内对身体还不会有影响，但是有可能会被次元的缝隙给吞噬。最近的次元闸门位置在34秒后再度接近，赶快进行闸门开启作业。よく聞いてください。まもなくゲートアウトポイントを通過します。そちらでゲートは確認できます。確認完了。我满调查官的标记消失了，他已经安全离开闸门了。不清楚。现在马上转换到搜寻模式。开始搜寻模式。被卷入扭曲的次元空间可能性呢？无法排除此可能性。ここどこ？いまだに大阪への所在は不明だ。心配か？まだ分かってないの？どんな状況でも彼女はしぶといよ。今のあいつでもか？当然。どっちにしろ手強い相手ってことか。状況は？三枝遥がこのフェアリーワールドに戻ってきたのを確認済みです。大阪愛の方はロストワールドに。やっぱしぶとい。これはチャンスかもしれないな。どうしますか？まずは単独でいる三枝遥が先だ。あんたも謝んな。あのガキに説教できる立場か？私のこと知ってる口ぶりね。お前プリズンヘルにいるはずじゃ。どうやって脱獄した？あんた何言ってんの？アジェン有意犯。在带你回监狱以前，
有个仪式我们必须先进行。与其说它是个仪式，不如说它是个乐趣。程度の衝撃は吸収するから痛くも痒くもないんだよね。マジおばけだ。说那女的还在监狱，这到底是怎么回事？这女的是谁？貸し一つですよ。あんたって単体でストリートを移動できたわけ？ボディに負担がかかりすぎるためハイリスクなのです。私あんなワールド知らないんだけど。今はそんなことより可能な限り私のボディに密着してください。ストリートによる身体への影響を減少させるための処置です。変な意識は無用です。次元中通道的安定率状况不断低下，不清楚安定率低下的原因。分析结果出来了，好像有人擅自侵入通道。その子をどうするつもり？体重が何キロです？重量オーバーでかなりの負担か。かなりヤバい状況なわけ。それはそれは。こっちに乗って。ダウトに助けられる筋合いはないわ。いいからこっちに手を伸ばして。あんた一人ならなんとかなりそう。おそらく。じゃあ私自身の運にかけてみる。どうか僕じゃ。あんたもね。大丈夫？公園に倒れてるところを兄貴が拾ってきたの。よく犬とか猫とか拾ってくるんだけど、あなたみたいな美人を拾ってくるのは初めてかな。でも兄貴が一緒でラッキーだったわね。あげるのは立場が逆よね。それ絶対にこっち近づけないでね。もしかしてカエル苦手なの？案外可愛いもんですよ。医者ってもしかして獣医だったの？何か問題でもあるのかな。獣医が私を治療したわけ？簡単な治療ならできるから安心して。兄貴の腕は確かだから。食べる？私の知ってるあんたはグルメだったのに。あのさ、治療代代わりにここ手伝ってもらえるのよね？なんか似合わないな。何？いや。ねえ。ん？
どうして私を置いてくれるわけ？行くところがないって言うからかな。たったそれだけの理由でどうして人に優しくできるの？考えたことないな。きっと君だって誰かに優しくするときに特別に何かをしようなんて考えたりしないはずだよ。私は誰かに優しくなんて。大丈夫？心配ないか？無事で安心しました。あんたもずいぶん無茶してくれたみたいだけど、なんていうか大丈夫？珍しい発言ですね。私の聞き取り機能の故障ですかね。それであの謎のワールドの件なのですが、次元調査部の調査員が発見してロストワールドと誇張されていたようです。だったら直接その調査員から話を聞いた方が早いわね。それが登録抹消になっていまして、どんな調査員だったか確認も困難を極めます。なんか引っかかるんだよな。あ、ごめん、所長から通信が入った。では情報収集の際には例のお茶でも。無事で何よりだ。ご心配おかけしました。ゲートアウトの衝撃で身体的影響が出ているとも限らんからな。大丈夫です。レトルワールドに存在している三枝遥香もジェネレーターの可能性がありますから、一応安否確認だけでもしといた方がいいかと。自分の体より任務を優先か。実にお前らしいな。ダウトの動向を探ります。これリクエストの東方美人、僕のおすすめを注文してくれるなんて、なんかかなり嬉しいんですけど。そりゃどうも。怪我して動物病院に運ばれたって。大丈夫？情報収集が有能ってとこは認めざるを得ないみたいね。僕が一つ屋根の下でずっと看病してあげたかったな。あの、いつまで獣医のところに滞在するの？それが何？いや、別に。あの二人、成り代わりの可能性は？それはないかな。じゃあ、この子の情報は？どう？教える気になった？愛するものから受ける痛み、癖になるかも。ですよね。ねえ、兄貴のことどう思ってるの？別に。多分人違いしてる。すみません。今日はどうしたんですか？これ先生の好きなお菓子なの。よかったら。
しもし。お姉さん、助けて。どうしたの？動物病院に連れて行く途中にペットがいなくなっちゃって、一緒に探してください。大丈夫ですか？ペットってこれ？私カエル苦手なんだけど。ごめんなさい。事故に遭ったばっかりなのに。事故？私、お姉さんは爆破事故で亡くなったって聞いたんですが。勘違いだったんですね。先生の好きなお菓子なのね。私に優しくしたのは死んだこの人に似てるから。私はこの人の代わり？突然の爆破事故で。現実から目を背けたかったの。よく似た君にすがってしまった。すまない。これから診察してもらうからね。知ってたのね、この世界の私があの人の奥さんだったって。ダウトが動き出したみたいだよ。ペットを診察してください。あの子はどこ？意外なことが判明した。アリ、所長のブレインは。ケン、この人に真実を知ってもらうためには。やめとけ。まさかあんたもダウトの一員になったわけ？今のこの子にとってジャンプ能力は体に負担がかかりすぎるんだ。
彼女は自分の命を削って愛に真実を見せようとしたのよ。真実？思い出して本当の自分を。何を企んでるの？レトルワールドの自分たちを殺したのは入れ替わるため？違う。仲間が向かった時にはすでに殺害され、あの世界の彼女は連れ去られた後だった。そんな話を信じろっていうの？あなたは記憶を操作されてるの？多分なんだけど、時々記憶に混乱が起こってるんじゃない？全ての始まりは俺の研究からなんだ。知ってるでしょ、兄は次元研究の第一人者だったことを。飛躍的に研究が進んだのはジェネレーターの存在があったからだ。だからオリジナルワールドの彼女が犠牲になってストリートが開かれた。間もなく次元の扉が開きます。消失前に扉の固定作業に入ります。大丈夫か？大丈夫。彼女は一部の人間のエゴによって廃棄処分に。廃棄って？だから俺たちは命をないがしろにする危険な研究に反対したんだ。しかし圧倒的に賛成派のが多かった。政府関係者が研究の露見を恐れたのか、少女の規制を口外されたくなかったのか、これがその結果だ。その瞬間、俺たちは反乱組織の結成を決めた。それで兄はストライクビークルの完成まで耐えて、テスト走行を装って別の次元に逃亡したの。そして俺は自由に動けるように身代わりを。無関係の人の命を奪った。次元犯罪者がよく使う手でしょう。彼はフェアリーワールドの神父で、どんな魔術でも治癒できない死に至る病に侵されていたんだ。全ての事情を話すと理解し、協力を申し出てくれた。身代わりで殺されることを承知するバカなんていない。私はもうダメです。だから君は逃げてください。彼は自分が病気で死んだ後に信者さんたちのことばかりを気にしてた。だから兄が代わりに信者さんたちを救うことを条件に身代わりとしての死を選んだの。兄さん、そこまでしてあんたは何がしたいわけ？あの時拷問を指示したのは警備責任者だ。誰だと思う？私が知ってるわけないでしょ。空間警護班の所長、マダガメ道元、別名ブレインだ。嘘よ。事実よ。政府関係者に寄り添って所長の座に就いたのよ。そして権力を手にした奴は欲望を叶えるために動き出した。未来永劫の命を得るために自らに電動化を施した。あいつの欲望を叶えるためには、自由に次元を超えられる私のようなジェネレーターは邪魔な存在だと。それにブレインはパラレルワールドを把握するため犯罪者と取引をして手駒として使ってたもん。僕は何にも喋りませんよ。保険をかけさせてもらう。口封じのために簡単に使い捨てできる道具として。私たちも情報が欲しいから、以前から轟に接触を図ってブレインのことを探ろうとしてた。でもブレインは用心深いから裏切られるとでも思ったんだろうね。だから愛に出動命令を出して連行させた。自分との関係を知られる前に殺すために。それにお前自身も奴の持ち駒に過ぎなかったんだ。ロストワールドに存在したマダラメは戦後の復興を願ってそれに全力を注ぐ清く正しい政治家だった。まさか
殺されたよ。オリジナルのマダラメ、ブレーンによってな。どうして？政治の中枢に入り込んでプリズンヘルを私物化するためだ。抵抗しないで、本当の記憶を受け入れて。思い出した？本当のあなたを。でもどうしてブレインは私たちを入れ替えたの？ほら、あなたがカエルのスープを飲んだ2ヶ月くらい前よ。オリジナルワールドの愛は気づいたんだよ、奴がストリートを悪用してるってことに。だから独自に操作して兄と情報の共有を始めたの。でもその行動ブレインに感づかれて強引にロストワールドに連行されプリズンヘルに誘拐されたの。自由をつかみたいか。そして入れ替わったあなたに記憶の操作をした。でもね、彼女だけじゃなくて他にも奴の動向に気づいた人がいたらしいの。次元調査部の調査官らしいんだけど、確かブリッジが登録抹消された調査官がいたって。分かったら俺たちに協力してくれないか。これ以上ブレインの暴走が続いたら危険なの。どういうこと？現状はパラレルワールド同士が微妙なバランスを保っているが、これ以上他の世界が存在するということが公になると人々の思いが強まってそれぞれの世界とオリジナルワールドが引き合って融合を開始する。融合？それは全世界の消滅を意味するの。でもたったこれだけの人数で何ができるっていうの？記憶が戻ったとか弱気ってどうなの？だからもう一人の助っ人ね。処刑を中継するなんて趣味悪いですね。見せしめの意味合いもあるんだろう。私の身代わりで処刑なんか絶対見させない。処刑は時間通り行われるようです。襲撃準備は整いました。まさか私がこっち側につくなんて。以上やぞ。久しぶり。どうも。最近一番おすすめのグルメは何？一番か、悩むな。私の身代わりで悪かったって思ってる。悪くなさそうに言うとことか私にそっくりね。
似てないわ。だって私は、私は犯罪者なのに正義を振りかざしてたなんて最悪。そんなことないわ。私はあなたで、あなたは私でしょ。専門家じゃないから勝手な解釈なんだけど、パラレルワールドって人の数だけ存在すると思うの。何かに迷って選択されるたびに、枝のように選択された世界と選択されなかった世界に分かれるの。だから人が存在する限り、今この瞬間にも世界は次々と広がり続けてるって感じで。難しくてよくわからないけど、ストリートが開きません。ストリートが開かない。オリジナルワールド側からロックがかけられたみたいです。このままだとこの世界に閉じ込められてしまいます。一番のおすすめ聞いてなかったね。プログラムを破壊しないと確実にやられる。でもプログラムは指令室の中よ。じゃあそこに飛べばいいってことだよね。これでブレインも終わりよ。次元のロックって解除できるの？もちろん次元操作官だからね。私は無理だけどね。本当に優秀な操作官だったの？確かに優秀だったよ。私の手駒としてね。まさかあんた、だって電脳化したんじゃ。人格プログラムが指揮官として威厳を振ってる間、私自身は自由に動けるからね。まだその子は覚醒してない。殺す必要なんてあるの？
危険分子は早急に処分しておいた方が得策だろう。危険分子？それってあんたのこと？次元の支配者になってパラレルワールドの頂点に立とうとするこの私が危険分子。愚か者が考えそうなどうしようもない愚かな結論だ。お前が存在していた世界は第三次大戦が起こってあのようなありさまになったんだったな。飢えに苦しむ毎日だったろう。だから私が神となって全てのパラレルワールドに君臨すれば人類を正しい方向に導くことができる。未来永劫戦争が起こることのない理想郷を築くことが可能となる。そんなことしたら世界が融合して破滅する。単なる仮説を信じてどうする。人を道具のように使い捨てるのが神のすることなの？多少の犠牲は致し方ないだろう。あんたは断じて神じゃない。愚かな妄想を抱くどうしようもない愚か者以下の存在よ。だったら地獄に落ちて神に歯向かった愚かさを知れ。こっち。これが私の代わりのパートナー。それなりに礼儀正しいやつだったんだけどね。鮮やかながらウイルスを仕込ませてもらった。またしても相棒に裏切られた感想はどうだ。ウイルスに侵されても私には惚れないって言ってたけど、これなら惚れてもらった方が良かったんじゃない？返せなかったね。私は私の役割よ。絶対に外さないから。もう一人の私からのプレゼント、記憶からの条件反射ってやつかな。まさかこの力。やっぱりあの時消耗しすぎるから。神となる私が持つ方がふさわしいだろう。あんたは向こうに隠れてて、じっとしてなきゃダメだから。これって久しぶりの感覚。なんかいい感じね。相変わらず太い神経してるわね。それって褒め言葉？まあね。
本当に神になったってわけ。下品な顔の神様なんて最悪だけどね。失いたくないのよ。これで最後。君が大した治療はしてない。そもそも物資が少ないし。ありがとう。またいつ会えたらこの優しさへの俺はきっとするよ。あなたが登録抹消された調査員だったんだね。どうして忘れちゃってたんだろう。これが最後の恩返しです。あの時のドロップ、甘くて美味しかったよ。
無事？大丈夫だった。みんなが守ってくれたから。でも、すごい怪我。別になんともない。そうだ。必要ない。このアイテムはもっと大切なことに使って。本当だ。前に言ってた通り。でしょ？何の話？私も本当に信頼できる友達が欲しくなっちゃった。いいもんだよ、コンビって。じゃあまた会いに行きますね。あとは任せろ。いいもんだよ、コンビって。なんか恥ずかしすぎじゃない？悪かったわね、恥ずかしすぎる発言で。はあ、ねえ、何食べに行く？行かないよ。杏仁豆腐食べたい。検挙率ナンバーワンコンビの復活だな。